さん、相方探しライブ with 黙って食べれーよーい。いや、本当に with びっくりしましたよ。いや、本当にね、工藤さんの、あの相方探しだが、うん、あのちょっと6月23日にライブあるんですけども、そうなんです。その動画を撮ろうと思ったら、はい、まさか、はい、あの黙って食べれんのメンバーがなんでこんな神保町の右シーサー、左シーサー沖縄沖縄なのか神保町の何とかでいいよ。何戦うんだ風神雷神とかでなんで戦うだ今こんなに考えてないですか。フラワーシャツブラザーズで誰がフラワーシャツブラザーズだよお前。初めての要件をくれよ要件を。そうです、6月23日にね、相方探しライブ九条さんがあるんですけども、そのちょっと相方情報をちょっとあの皆さんにちょっと九条さんに教えてほしいなって。なるほどね、相方候補として出る人たちの情報で、そう、この今更かもしれへん、うん、でも気になるからいい、うん、1個だけ絶対根底のやつな、うん、根底なんでヤスが受け持ってんのそうやんな根底そうやんな俺聞いたことない。ちょっと信じられない信じられないやばいやばいやばいこの人が言いましたこの人が違いますやばいやばいやこの感じやばいそうやんな信じられないおかしいですよ。やばいヤスさんの主催範囲になりすぎてもう受け持ったんじゃない。違う、そうやんこの人に言われるだけですもん。ヤスの放送を起こして違う違うやばい怖いすぎる気づいたらドーム2でやるから意味分からん意味分からんエロゲだよお前。なんとかやってくれって言われて、なんとかできる場所を最短で探したら動物しかなかったんだけど、でもなんかフライヤーみたいなやつ、あのメインの九条さんと同じぐらいの大きさで安くしてた。社員さんがそうしたら狭いってなってたけどね。入れようとしてるだろうな、ね、そのためにいや違う他を消去法にしようとして信じられないですよ。めっちゃ狭いよ、びっくりした。さっき言ったローソンより狭いびっくりした。ローソンが広いから天井迫ってきてるぐらい低い。支えないといけないぐらい。あ、そうなんですけど、でもほんまに夜の時で、もう大阪であの組みたいってこいつやって人あんまいないくて、で、僕も今ピン芸人でやってますけど、正直漫才とコントやりたいのよ。だから相方ガチでほんま探してます。なるほど。ここに関しては本気なの。めっちゃガチなんですよ。で、だからメンバーもちょっと聞いたんやけど、その詳細とか人間性とか全然知らないので、紹介する。ぜひちょっと神保町のメンバーに。早めにね。神保町の中やったら多分みんなこんだけおったから、これ全部わかると思う、うん、これすごいメンバーすごいメンバー集まってますよ。これほんまにすごいよな、はい、これ、うん、本当にあのすごいメンバー、はい、言ってるよちゃんと。ちょうどケムとシュンさんは、うん、そのどうでもよかったんですこういう場面ではこういう場面ではどうでもいい、こういう場面ではどうでもいい、じゃあ一人ずつ紹介、マジで誰からですか。深夜から行きます。深夜ね、深夜車が詳しいですよ。あ、そうだもん、私がすごい。じゃあ組もうってならないよ、別に。私が一応師匠としてやらせてもらってるんですけど、え、深夜の師匠です。はい、はい、どういうことなんですか。深夜やっぱラグビーでつながってるので、はい、一緒に仕事してますし。あ、そうなんや。はい、もうワウワウの YouTube のチャンネルで深夜と一緒に、うん、朝まで9時間生配信したことがあります。すごい。なんか師匠9時間です。9時間その夕方から朝までじゃなくて、結構な夜からなんか朝経ってからしばらくまで変な時間やな。8時とかまでやりました。9時間楽しくないぐらい。ええー、いや、でも深夜のことは分かってます。もうやっぱもちろん存在は知ってますよね。もちろん、もともと大阪に住んでたよな。大阪の出席、まあ、ピン芸人で、うんうんうん、まあ今ラグビーのネタをずっとやってるんですけど、はいはいはい、何がすごい、深夜はラグビーのモノマネみたいなのやってるんですけど、うんうん、その首席取った時のネタをもう5年ぐらいずっとやってるんですよ、うん、同じネタをずっとやり続けて、それで確実に毎回バトルライブとか神保町のライブで、うん、ほぼ最下位を取ります。え、ネタが一緒なので、はい、あのお客さんからも一緒ですよっていうふうに書かれ、審査員からも一緒だよねって言われて、Bになるんですよ、うん、でも、じゃあ、うん、毎回あれですよ、その別に良くなってないマイナーチェンジをやってるんですけど、そのちょろちょろは変えてるんですよ。自分でネタがちょっと書けないっていうわけで、プレイヤーとしてはどうなの。強い、いや、プレイヤーとしては圧倒的に強いですよ。いや、そこなんだよ、だ僕別に書けるから、正直プレイヤーがおったらもそれで満たされる。そうです、そこが一番大事なの。それで言うと一番プレイヤーですし、うん、そのなんか何にもその思想とかないんで、そう、多分、要は同じネタやり続けられるやつなんで。
んで。あ、そうかそうか。でも絶対その、ね、言われたことはやるタイプなんですよ。なるほど。まあ、年はもう年も結構いってます。31とかぐらいで、うん。あ、年上、ね、僕より。そうっす。もうがっつりあの社会人やってから芸人始めてるんで後輩なんですけど、年上でも大会系だから、うん、もう絶対そこは言うこと聞く。なるほどな。でなおかつ、うん、M1 去年見て深夜、うんうん、めっちゃその心の中で漫才入れたくなっちゃった。そうなんだ。ほぼはめっちゃ動いてるんですよ。コンビ組みたいって、気づいて来たやん。それはもうコンビ組みたいって気持ちはめちゃめちゃあって、うん、俺は正直九条さん解散した時に最初に浮かんだのは深夜。やばいろ。すごいやばいらしい。えぐそれ。そう、パワー。声もめちゃでかいし、体もめちゃでかいから、そのなんか入るんですよね、舞台上で。ほうほうほう。負けないですよ。で、無宗教、向上心がない。無宗教って言い方も。思想がないんだよ。あ、強い。思想がないか。ない。思想ない。芸人としてってことです。だから何にもだからいいよって、何でもいいよってことだから。深夜のステータスの一個目、無宗教。なんかはあるわけないでしょ。なんかはあるかもしれません。みんなが愛されてるし、そういうこと九条さんが、うん、割と文系のなんか仕事の範囲で言っても、はいはい、深夜が外のアウトドアの、確かにラグビーの仕事とか、営業であいつ食えたりしますからね。めっちゃ一方、ラグビーの営業毎週行ってますから。ラグビーだけでもほぼ仕事が結構あるぐらいの感じ。あ、なんかめっちゃええやん。バトルライブの日にあのラグビーの営業が入ってくるってことで、うん、バトルライブに出るのを拒否して、劇場に居続けてるんですよ。え、でもそれで落ちへんの？だから普通なんか落ちちゃうじゃないですか。でも仕事が入ってるから、特別にあの延期でいいんですよ。そうそうそう。延期して延期して、3ヶ月に1回だけ入れ替えさせて、ずっと同じネタをやってるんですけど、3ヶ月ぶりに見ると、ちょっとおもろいです。いや、誰も言ってた。延命で劇場です。お客さん忘れてるから。3ヶ月ぶり見たらちょっとおもろいなって。ずっと落ちてる。あ、そうそう。なるほど、ね。あれ、1回も落ちてないですよね。1回も落ちてない。すごい、ピン芸人で1回も落ちてない。もうマジですごい。バトルには行くけど、3ヶ月に1回で見るから。絶対落ちない。そう。まあ、うわ、でもちょっとありっちゃう、ほんまに。そうすね。じゃあ、エクストラ悪いところ行きます。あ、それですね。全然待ったことない。ネタはご覧になったことありますか？もちろんです。ラグビーのネタしてました、はい。ラグビー始まるよっていう嘘から始まる。ラグビーは始まってる。確かに始まんねえよ。始まんないのに。今気づいた。で、深夜っていうのはね、はい、あの多分ですけど、社会人経験してるのもあって、うん、ちゃんと人をね、年齢で見てて。芸歴者だと僕一回初めて深夜と出会ったのは下北の居酒屋やったんです。多いよ。もう 3,4 年前とか、下北の居酒屋で別 の, あの事務所の先輩とか、まあ4人ぐらいで飲んでたら、横でうるさい団体おるなと思って、ほんでなんか30代ぐらいのでっかい合コンやって、おーおお、盛り上がってて10人ぐらいいる、10人ぐらい、もうほんまに66みたいな。でバーって盛り上がってるところに一層盛り上がる時間があって、うわうわ深夜が来た、うん、深夜がすっごいもうその中の何ムードメーカーというか、隣でやってた合コンに深夜が現れた。深夜が現れた。深夜がここに加入し、で深夜がチラチラこっち見てる。まだ喋ったことない、はい、でも気づいてんねん。気づいてる。強国やとはなってる、はいはい、深夜どうしようってなって、うん、結局挨拶してくれたんですよ、うん、深夜がね、おはようございますって東京来ました、深夜と言います、はいはい、あ、はい、でもあのこの状況って本来やったらなんかおごらな、そうですね、先輩の仕事これは。でもめっちゃ違うじゃないですか、俺がここおごるの。6やしな、まあ、めっちゃ多いしね。だからここは今挨拶してくれたけど、うん、もう無視して、うん、で楽しないやろし、うん、先輩とみたいな。だからもう無視して楽しんでくれてた、深夜ほんまに無視して楽しんで、ほんまに無視して、大回しして、うん、ほんでポツポツ男女で抜けてって、うん、最後深夜が爆乳のなんか肩、よいしょ、そう、こうやって入り口までもう完全俺のこと無視して、で、一回だけこっち振り返って、うん、失礼ですね。言い訳だ。そこまで気にすんなよ、そこやり、一応タッチダウンを決めたいの。ラグビーなんで、トライですよ、トライですよ。ラグビーですよ。ラグビーが辛い。そんな風に怒られます。そうしよう。ラグビーが辛い。ありがとうございます。これぐらい話してなかったです。あれだ、これぐらい話してなかった。あれ深夜は多分年齢人みたいな。あ、なるほど。その人部族の考え方年下やから。なるほどな。深夜で何分尺取るんだよ。次がモンローズ、元モンローズの宮本さんです、ね、あ、宮本さん、僕知識ないですね。知らないら、は近いです。宮本さんも、あのタイプ的には深夜にしか、フォルムは全然違うんですけど、全然違う、ね、とにかく元気で声がめちゃくちゃでかい。深夜、うん、こういう時ちゃうタイプよ。
寄せる。確かに。すごい運動やってました。深夜や。深夜や。で深夜が2人おる。明るい。無宗教。無宗教。深夜や。ほな深夜や。あ、で九条さんより年上です。深夜。深夜。深夜って何なの？いやでもちょっと違いますよね。ちょっと違う。どう違うのそれは？まあ強いて言うならマジ言うと、うん、深夜と違って底抜けに明るいバカではなくて、うん、なんか確かに、ね、なんか意外に、うん、意外になんか自分の中冷静な部分もあるんですよ。そうそう。大人っす。見た目明るいんですよ普通に。そう。明るいんですけど、うん、まあ元々歌手やってたりとか。ああそうですね。芸になる前に、ね。でそっからもうなんかバイトとかも信じない。深夜は全然バイトできないんですけど、うん、山本さんめっちゃしっかりステーキ屋で、なるほど。もうこれの期間中のステーキを振る舞わしたりとか、うんすごいうん、しっかりしてるから大人としての芯はめっちゃあるんですよ。大人としての芯や、うん、大人としての芯やじゃないですよ。芯やすごいやん残ってんの芯やんずっとおるやんここに芯や芯やはこうあのなんでしょうね芸風的にも周りの芸人からの扱われ方的にもちょっとお客さんにもちょっと舐められるっていうか感じなんですけど、宮本さんは同じぐらいのパワー持ちながらお客さんからもう太陽だっていう感じで、そうですね、なるほど、言ったらお店も回せるからその人間性としてしっかり、みんなが大好きっていう、みんな大好きですお客さんも。一回もうあの朝から晩までやるあのフェスみたいなライブあって、で宮本さんがその全体の第一声出てきながら、うん、おはようございますって言ったらめちゃくちゃ受けてました、うん、すごいな、おはようございますが受けるタイプ、めっちゃいいなそれ、それめっちゃ大事やな。で僕一回即興漫才ライブやってたんで、うん、その時に宮本さんで一回やったんですけど、うん、もうめちゃくちゃすごい即興漫才になってる、うんうん、もうなんかちょっとでも振ったら全部宮本さんが返してくれるんで、うん、だそういう芸人としての力とんでもなく高いです。なるほど、能力も高くて、能力も高くて、歌手としてめっちゃいい、めっちゃいい、明るいんで、ただ僕より先輩っていうのがちょっと、これなんです、まあ、なおかつちょっとまあ多分揉めたりはすると思います、うん、いや熱いものは僕そうそうそう、なるほど、あるやりたいことがあるから、やっぱりやりたいことが絶対あると思うんで、まあそのぶつかりながらこううまいことやっていくみたいな、うん、ストーリーだけど、ね、いじるほどでもないぐらいちょっとちっちゃい身長がない、そうそうそう、いじるほどでも、でもないんや、そうそうそう、でもないね、ちっちゃいとかでいじられるそのは全然全然違う、それいじるほどでもないぐらい、うん、ちょっと痩せてるちょっと痩せてるなって思っていじちょっとずつ、いやめちゃくちゃ主人公みたいな顔してるくせに草野球するとサイドスローですバイダンさんですね。バイダンね。散々よバイダンに関しては。そうですね。有楽町でやった単独ライブ見に来てるから、ね。すごいな。ガチガチよ。ただ僕ちょっとバイダンに関しては波長というか人間性を僕一番してる。なぜならば有田ジェネレーションでずっと一緒にしてる。人間は知ってるねんけど、そ一個嫌なのがそのあの。デブのくせにシュッとした MC とか、それはまあまあまあ、あ本当、あ確かにそうかもしれないですね。そこなのよ、そのそこ吹っ切れんと僕の横無理だよっていう、なるほど、そのなるほど、ね、なんかモテてる感じで生きよるやん、はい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 、で違うやんってその、うんうんうん、もうちゃんとデブやん。そうですね、ちゃんとデブ、ちゃんとデブ、でも顔がねパーツかっこいいから、うん、まあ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 、綺麗なデブではねあるんですけど、そこのプライドを捨てて僕のやりたいことのネタを思いっきりやれるんやったらええかなっていう、ね、もちろん能力に関しても申し分ないで、すごいのはもちろん、で後輩の人望ももちろんあるっていうのは知ってるしっていう、うん、あと、アトム君となんか言う、あ確かにやってます、はい、アトム、どっちも同期なんですけど、うん、あそうなんや、はい、あなんかアトムとラジオ、あそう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 、今やってる、うんうんうん、でなんかまあ結構ね悪口好きなんですよね、ああゴシッパーです、ゴシッパーですね、うんうんうん、でなんか自分から人に悪口斡旋したくせに、うん、なんか自分は守るサイドのポジション、ほら出たやんそんなにストレートに悪いエピソード言いますかアイダンさんの深夜のやつとか深夜のやつとかふわふわしてそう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 、一人だけ振りすぎてもう負けたよレース、いやすごい知ってるからバイダンだけすごい仲いい、ボケてじゃあいいと思う、すごいディズニーとかも
一緒に。あ、ディズニー。いやいや、そういうのくれ、そういうの。でもそのワルチを圧戦して、そう、圧戦、もうこれを言ってほしいんでしょうを投げるだけ投げて、ほんでその帰ってきた悪口に対して、いや言い過ぎだみたいなスタンス取るのは、それはお前 MC すぎるから。MC させちゃダメなんじゃないですか。それさえなければそれよくない。なんか MC でもそのマジで殻を壊せんのクリオさんしかいない。なるほど。ダイアンさん側からの視点から見ても、うん、マジで勝負かけるならやっぱこのコンビがいいんだろうなと思って、ね、はいはいはい、やっぱ分析してくれてるね、ちゃんと。そうなんですよ、うんうん、だからこのさっきの2人とまた違ってクリオさんがもうバイダンさんにこう投げかけるというか、あ、そうか、うん、もうぶち壊すっていうコンビの形になる、ね、なるほどね、その殻をぶっ壊す、うん、前期の2人はもう正直あのもうパフォーマーとしてほぼ確立されてる感じがあったけど、バイダンとして僕が壊してあげる、壊して新しいバイダンを作るっていうのが出るのかな。次壊したらもうほんまに壊れる気がするボロボロやろ、壊されて壊されて今やったこの人がもう驚きでまた組ませてますからね。あ、そうだそうだそうだ、コンビ名も俺がコンビ名もらって、そうだったんだ、はい、あ、そうやった悪口を圧戦するバイダンを圧戦してるのがこの人。お前、じゃあお前が悪いんですよ。裏で一番やってるやん。じゃあ俺が悪いですけど、俺は悪い。俺は悪いのはもういいじゃないですか。まあまあまあ。でも俺は悪そうで悪い。わかるわ。バイダンは悪くないみたいな。わからん。そこやね。僕が言ってるのもそこやね。そう。A カットショーンです。なるほど。わかるわかる。そこやね。なりたがらない。そうそうそう。バイダンマジ悪口。この動画顔。いや、これは、ね、逆、その深夜とかはいいところ言ってあげないと、あ、確かに、ね、なるほど、バイダンがすごいのみんな死亡しちゃう、そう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 、だから節が出てくる、まあ、あえて言うことじゃない、 MC うまいとか、そうね、ツッコミうまいとか、まあ、あえて言うことじゃないから、やわらやし、踊る記念も、そのネタが面白かったもん、はい、で、そのフィンセ、スズコとしてもいろいろやってて、そうですね、写真もできそう、はい、ただ次壊したらほんまに壊れる、このバランスだ、なるほどね、絶妙なとこに、で、最後はソイソースですね、ソイソースね、熱いよ、やばい、これみんな一押しなんですよ、これ、その、本当にこの名前をライブで言ったら、もうほんま人望中の後輩が全員、マジでそれです、太鼓版、ソイソースのどんだけプレスしても壊れない。あ、なるほど、ね。硬いんや。硬いっていうか、そうですね。なんかグミみたいな存在だから、壊れるとかいう概念がそもそもないです。あ、そうなんや。全部合わせてくれ。僕も結構壊したがりやからさ、はいはい、相方のことを。いいわけない。それぞれネタ見ました？見た。マジ見た。いや、そのなんか、はい、あのサウナで熱波師がいるっていうので言ったら、はい、あのおならでなんか仰いで熱波師だっていうのを見たときに、はいはい、もう強くいいねマークこいつだマット、こいつだ、でっかい、でっかいスパム報告してもいいですよ、そんなネタ全指紋で一番良かった、一番なんでだよ。いや、なんかね、そのなんて言えばいいの、そのソイソースに関して僕が改善したさがあるというか、惜しいのよって、なんかプレイヤーとして完璧ですか、ね、完璧、カメオの見た目もいいし、うん、鍋もいいのよ、鍋もいいんですよ、実はね、一番やりがいやるなるほど、そうですね、だから今までのタイプで言うと、さらにバイダンさんよりもさらにクリオさんが何とかするっていうバランスですよね、そういうことだよね、バイダンさんがそのドラクエだったとしたら、うん、ソイソースはグラセフなんで、うん、はいはいはい、なるほど、自由度がすごい、ね、ね、RPG つくね、なるほど、新聞ね、あー、そっか、はい、トリオぐらい変えた方が前のコンビもよぎらなきゃ、それは本当そうだ、それはそうっすね、マイナスがあるとすると、うんうん、確かに頼むから23であってほしいのに30、うん、結構頼むから23であってほしい、あ、同い年ですね、そうらしいな、ね、芸歴はしてんねんけど、いやいや、ソイソースが30、いや、もう正直しょうがないですよ、この人見た目が若いからいいと思いますよ、まあね、ソイソースが30、あんだけ生活荒れてる割にやっぱ見た目がまだ若い、若い、うん、生活荒れてるよ、なんかまあその全然いいものとか食べてないんですけど、ナミさんとかもすごい家とかもボロいですけど、うん、悲壮感がないっていうのがないね、まあ、なるほどね、それ全若手の中で一番今前説に呼ばれてますね、そうそうそう、あー、でかいやん、テレビとかのや
やつで、はい、盛り上げ上手、盛り上げて、そうそうそう、お客さんを楽しませようという気持ちが多分強いんで、うん、僕ら の、 あの主催ライブの前説とかもやってもらうんですよ毎月、うん、で結構前説ってどんどんやっていくともうテンプレ決まってくるっていうか、これやってこれやってってやって、それが一番いいから、でもソイソースは毎月なんか違う特技を持ってきてるんですよ。いいね、こうヨーヨーやったり、いいねいいね、なんかこう棒でこうやる、なんかそうそうそうあのスティックみたいなのが、あと鼻笛とか、こんなやつぶっ壊したらでしょ、お前やりたいな。あとルービックキューブ持ってるやん。すごい器用やね、あんなに太ってる神谷さんがルービックキューブ持ってる。もっとあるなら行かせる、とにかく特技になるようなものを片っ端から毎月中国のお笑いやってる。中国のでしょ、路上でも受ける、路上でも受けるやつやる、そうそう路上でも。あでもいいね、その人工町で一番大人じゃないかな、性格が。あそう、うん、なんかもうすごい大人、絶対失礼をしない。そうですね、いいね、はい、前説でもこの仕事に前向きっていうところは、うん、僕はすごくいいかな。あと実は今それぞれその劇場メンバーからこ落ちて、落ちて、えそうなんですよ、今正直人生どん底なんですよ、あいつら深夜落ちへんのに、そう深夜落ちないのに、おばあちゃんが入って、おばあちゃんが入ってそれぞれアウトです。それぞれじゃあ今オーディション、はい、オーディションメンバーです、うん、救いがいあります。だから、はい、もう今ここでもしソイソースと組んだら完全シンデレラストーリー、これはほんまにすごいな、うん、ソイソースは愛されてないの、劇場のお客さんにはめっちゃ愛されてる、何落ち、もう全員お客さんは笑いたいのにもっと面白いネタしてっていう気持ちで見てます。笑い声がここまで来てる、おっしゃって、客席のカメラを抜いてるの見るとみんなもう笑い前みたいな、すげー、すげー、すげー、あとは面白いネタがあるだけ、あと一言言ったら一言言えばいいだけ、お客さんも滑ってるの悔しそう、悔しそう、悔しそう、もうみんな悔しいんや、ソイソースが落ちちゃった時の入れ替え戦を僕ら MC やるので、あ、そうだよ、で、ソイソース出番で中 MC みたいな、この MC ってなんかバトルライブ特になんかそのネタがどうだったとかあんまり言わないじゃないですか、もちろんもちろん、でもヤスさんソイソースと一緒住んでたとかもあって、うん、でもさすがに滑りすぎてたって言って、うん、中 MC で言ったんですよ、うん、ソイソース滑ってましたねって、うん、そしたらお客さんがめちゃくちゃ笑って、それで共感の笑いで滑りすぎて、愛されてんねんな、ほんまにあとちょっとだよ、だからここまでは生きてんねや、その、そう、ほもろそうやのにで止まってるのをちょっとしようね、これ僕がもうピンと引っ張ってあげたらもう全然変わるでしょうね、本当に全然違うでしょうね、うん、九条さんは、うん、そのめっちゃ好きな人はめっちゃ好きで、うん、めっちゃ嫌いな人はめっちゃ嫌いじゃないですか、なんでそんなこと言うの、そうやしそれが良さじゃないですか、まあまあいいよ、カリスマってそういうもんじゃないですか、まあそうね、元カリスマ、うん、でもソイソースは全員が好きやから、うん、あ確かにね、九条さんが今までカバーできてなかった先輩とかいきます、あなるほどね、嫌われてた僕の部分、うん、この2人がここで、うん、あ穴がなくなる、そんな二人で補えるほどの嫌われやと思うなよでっかい先輩や尊敬ポイントでっか、 あんたがおかしい俺なんかまだまだ好かれてるいやこれは全員楽しみやな、はい、そうですね、本当にそう、いやちょっとでもほんまにやってみないとわからん相性が、うん、ね、そうだよ、ちゃんと九条さんが全部ネタ考えてってことですもん、でもうせっかくし4人 の、 あの最後その全員ネタ見てもらって、うん、マジのアドバイスももらってもいい、これが合うから僕俯瞰で見ることはできない自分を、なのでちょっとお願いいっそ全員でもいいぐらい、うん、ああダウ9万さんみたいに、あやんないのおじさんだけでダウン、おじさんだけでダウン、おじさんのダウン、あれが応援する誰も応援しないおじさんダウンというわけで、6月23日本当配信チケットぜひ生で、いや楽しみやね、どうなるかお楽しみということで、うん、チケット配信チケットよろしくお願いします、こちらから多分いけると思いますので、ね、はい、よろしくお願いします、本気でコンビ組みます。はい、よろしくお願いします。ついにヤスが受け持ってる。